日本の自動車メーカーの代表といえば、今や世界のトヨタ自動車ですが、数多くある車種の中で、レクサスは高級車の位置づけで、なかなか手が出さない自動車である。このレクサスは、他の車種と比較すると、かなり割高感があるのだが、ここには、トヨタのこだわりがあり、セールスによると、レクサスは、赤字覚悟で販売している車種だとか。他のトヨタ車とは、かなり、大きな差別化がなされており、聞くところによると、レクサス車はトヨタ車と比べて、生産過程が2000工程も多いと言われていた。静粛性が優れているとは聞いていたのだが、塗装だけでなく、様々な点でこだわりがあると言われていた、レクサスの超高級車が話題になっていた。では、どうぞ。今回は、レクサス最高級車 LFA が、ロンドンの街中を走る様子への反応です。動画の投稿者さんによると、ロンドンの街中で、LFA を目にするのは初めてのことで、めったに見られない光景だ。と、興奮が伝わるメッセージを残しています。LFA が、道路上で停車をすると、近くにいた人たちが集まってきたそうで、車の所有者さんも、サービス精神からエンジン音を聞かせてくれたそうです。フェラーリ F430 ノビテック仕様と共に走行しているのですが、通行者たちのカメラは、ほぼすべて、レクサス LFA に向けられています。動画を見た外国人から、様々な反応が寄せられていましたので、一部をご紹介します。海外の反応。母、みんなレクサスしか見てないね。良い動画だ。イギリス。ランボルギーニとか、フェラーリは路上でよく見るし、あのレクサス車は目新しかったんだろう。ノルウェー。それにしても、やっぱり LFA はかっこいいぜ。ベルギー。レクサスは大成功したよな。彼らが作るマシーンは素晴らしく美しい。オーストラリア。本当に。称賛に値することだと思ってるよ。イギリス。0時13分のところで、走ってる車が LFA だってことに気がついて、日本人男性が誇りと共に立ち上がるシーンが好きだ。イギリス。フェラーリには、誰も興味がなくて吹いた国籍不明。フェラーリ430のエンジンの方がいい音してんな。プエルトリコ。レクサス LFA は、日本が生んだ傑作車の一つに余裕で入るよな。アメリカ。そこまで多く走ってないのがあまりにも残念だ。イギリス。ほんとそれ。500台しか作られてないからね。中東圏。良い動画をありがとう。もっとも、エンジン音は、フェラーリの方がいいけど。国籍不明。LFA のエンジン音と、種を張れる車は、間違いなく稀だと思う。この車がもう生産されてないなんて。アメリカ。ハイエンドのスーパーカーをレクサスも作れる。それを証明するために、500台に限ったわけだから。アメリカ。正直430の方は、音がもっと大きいだけ。鼓膜が喜ぶ音は LFA の方だと思うんだ。国籍不明。音の質でフェラーリを黙らせたのが好きです。アメリカ。俺も、レクサス LFA のエンジン音の大ファン。国籍不明。片方はただうるさいだけ。LFA はもっと音に艶がある。インドネシア。レクサスのエンジン音の方がフェラーリより10倍好き。国籍不明。LFA には一瞬で引き込まれちゃう魅力があるよな。国籍不明。誰もフェラーリには注目してないのがすげえよ。ギリシャ。俺はいつだってフェラーリに軍配をあげるけどな。430の方が1万倍かっこいいし、音も10倍上だ。フェラーリには伝統ってものもあるしさ。レクサスにはそれがないだろ。国籍不明。LFA は手元に置きたいが、430は別にだな。だって、俺は、LFA のエンジン音の方が好きなんだよ。アメリカ。君は正しい。少なくとも、エンジン音は LFA が上だ。ルーマニア。LFA のエンジン音と比べると、430は、退屈なものに聞こえちゃう、フランス。
LFA と比較されちゃう方は気の毒だわな。国籍不明。俺はフェラーリの大ファンだ。LFA にエンジン音が負けてるのが残念でならない。クロアチア。しかし、スーパーカーが渋滞の道を走ってる時ほど残念に思える瞬間もあまりないよな。フィリピン。常に LFA みたいなサウンドを求めているフェラーリさん。ポーランド。LFA はフェラーリ F50 に対する日本からのアンサーだよね。最近じゃここまで良い音をするエンジンはめったになかった。被験できるのはチューニングしたポルシェ918くらい。国籍不明。あくまでも個人的にはだけど LFA の方が好きだわ。アメリカ。エンジン音はでかければ良いってわけじゃない。この動画を見るとそれがわかるね。スペイン。エンジンの音が完全に F1 カーのそれでたまげた。でも LFA には黒よりマットブラックか白の方が合うよ。スウェーデン。 LFA は魅力的な車だしエンジン音は最高だ。だけど30万ポンド超えは馬鹿げた価格だと思う。イギリス。 LFA の新車価格は3750万円。中古車サイトではすべてオフ段になっていました。どうせなら邪魔者なしに LFA のエンジン音を楽しみたかった。韓国。普通に見かけるレクサス車はその塗装が美しいだけでなく、トヨタの高級車ブランドとして鮮明な存在感と洗練されたデザインの車が多い。実際に乗っている方に聞くと、乗り心地の良さやハンドルを握ればすぐにわかる高い性能で、同じトヨタの車でも格段に違うのだと言われていた。とはいえ実際にハンドルを握らせてくれるわけでもなく、細部までこだわった内装と言われても体感できなかったのだった。ここまで言われていてもなかなかレクサスの販売店には足が向かず、未だに30万 km 走った車が愛車で、ディーラー訪問はハードルが高いのがちょっぴり悔しいのだが。